前回よりもいい内容で、前回よりも進歩できるマッチで、やるからにはもうチームとして戦うと思います。指導して一周ちょっととかなんで、まあ、まだまだトライアンドエラーを起こしながら、まあ、それが積み重ねてやっていければ絶対に良くなるっていうのを信じてやってるので、まあ、この時点でミスが出るっていうのは別にネガティブなことじゃないかなっていうふうに、いいことだね。新加入ですけどすぐ馴染ませてもらってますし、まあ、本当にいい雰囲気でやれてるかなと思います。